ふざけるな。コンビニに入り、飲み物を選んでいると罵声が響き渡った。おとといも昨日もなかったじゃないか。メーカーで欠品中のため入荷未定なんです。男性は顔を真っ赤にし、体全体を使って怒っている。レジの女性は至って冷静だった。嘘を言うな。ネットで調べたらあったぞ。大きな音が聞こえたかと思うと、男性がレジ横にあった棚を何度も蹴っている。じゃあネットで買えば？レジの女性が冷たく言い放つと、男性はさらに逆上した。さっきから舐めた口聞きやがって。私は彼女に危害が及ぶのではないかと、とっさに判断し、二人の間に入った。なんだよてめえ。随分と背が高く、がたいもいい男性に、一瞬ひるみながらも、できる限り背筋を伸ばした。どけよ。どきません。あ？お前、店長か？男性の首筋には入れ墨が見えた。喧嘩経験のない私は絶対に負けるに違いない。どうする私。頭をフル回転させ、唾を飲み込んだ瞬間、レジの女性が衝撃の一言を発した。私の名前は望月武史、41歳。自分で言うのもなんだが、結構抜けているところがあり、小学生の頃のあだ名はのろまだった。そんな冴えない自分とヤンキー女子高生の中澤亜紀さんとは、私が財布とスマホを落としたのをきっかけに知り合った。ちょうど交番に入ろうとした時に、彼女が自分が落としたものを持っていたのだ。それ、私の。しかし彼女はとても怪訝そうに私を見上げ聞いた。その証拠あるわけ？とても声が低いのが印象的だった。証拠って。少し悩んだ後、財布の中にある免許証を見てもらうことにした。一枚のカードと私を真剣に見比べる。これ本人だよね。おまわりさんにもタメ口で聞いた。次は落とすなよ。ありがとう。彼女は風船ガムを大きく膨らまし、パンと弾けさせると姿を消していった。見た目がヤンキーでも真面目なところがあるもんだと感心したのもつかの間。もしかすると財布の中身が抜かれているかもしれないと危惧した私は急いで中身を確認した。自分の差別的思考が情けなくなる。今朝下ろしたばかりのお金はきっちりと財布に入っている。悪いことをしたな。なんて言ったところであの子に届くわけがないのに。浅はかな自分の思考は親切な女の子を侮辱してしまったのだ。財布とスマホが見つかり、本来ならば喜べるはずなのに、なんだかもやもやとした気持ちで落ち着かなかった。今日は会社の創立記念日で午前休だった。平日のこんな昼間から時間を持て余すことなんてめったにないので、映画でも見ようかと辺りを歩きながら考えた。携帯電話で上映作品を見ても特に惹かれるものがない。こんな時、趣味の一つでもあれば時間を有効活用できるのに。携帯電話に夢中で歩いていると石につまずいてこけてしまった。いててて。通りすがりの人がクスクスと笑っている。今にも顔から火が出てしまいそうだ。
スーツの砂を払うと手のひらに痛みが走った。すりむけている。今日は散々な日だと落ち込みながら目の前にあったコンビニに入った。絆創膏、絆創膏。あった。棚の下の方に陳列された絆創膏の箱を手に取り、それからお茶を手にした。君！レジを担当してくれたのが先ほどの女の子だった。彼女もまた私の顔を見て、さっきのと気がついた。まさかこんなところで会うなんて、と話を続けようとすると、後ろにお客さんが待っていますから、とすぐにどけるように促された。しばらく雑誌コーナーで様子を伺っていると、レジが落ち着いたタイミングでこちらに来てくれた。さっきは助かったよ。どうもありがとう。これ俺の名刺。彼女は、と言いながら興味なさげに名刺をポケットに入れた。君のお名前は？中澤だけど。中澤さんか。本当にありがとう。別に大したことしてないから。そんなことないさ。君が交番に届けてくれなかったら中身抜かれてたかもしれないし。先ほどの自分の思考がよみがえり、勝手に複雑な気分になってしまった。言いたいことはそれだけ？私忙しいんだけど。ああ、ごめん。そうだ。何かお礼できないかな？お礼？別にいいよ。駅から降りて拾って目の前に交番があったし。そうは言っても、食事とかは？彼女はものすごい剣幕で、はあ？と言った。キモいおっさん。食事って、こんな年離れた二人が行ったら遠行みたいじゃん。ごめん。そんなつもりじゃ。ただ純粋にお礼がしたくて。彼女は明らかに迷惑といった様子だった。ごめん。じゃあまた。ときびすを返すと。じゃあ毎日来てよ。と言われた。え？毎日ここで買い物してって。そしたら売り上げになるし。嬉しかった。どんなことであれ、彼女の要求をのみ、お礼ができることが。それからというもの、私はいつも素通りしていたコンビニにわざわざ寄るようになった。中澤さんがいる日もあれば、いない日もあって。いる日には必ず、律儀なおっさんと呼ばれた。いつまで通えばいいのか、そんなの自分でもわからない。でも、彼女がここで働いている限りは、彼女の言う通りにしたい自分がいる。そんなある日のこと、いつも通りにコンビニに入り、飲み物を選んでいると、男性の怒鳴り声が聞こえた。男性は顔を真っ赤にして中澤さんに攻め寄っている。使えねえ店だな。てめえ遊んでんだろ。おとといも昨日もなかったじゃないか。メーカーで欠品中のため入荷未定なんです。どうやら目当てのタバコがないようだ。店にいた客たちは騒ぎに巻き込まれるまいとそそくさと退店している。ほら見てみろ嘘つき。ネットにはあるじゃないか。男性が携帯電話の画面を見せると中澤さんは言い放った。じゃあネットで買えば。お客様になんて口の利き方をするんだ。怒りのボルテージが最高潮に達したのか、
彼は勢いよくレジ横の棚を何度も蹴った。ちょっと、壊れるじゃない。こんな嘘つきが働いてる店は潰れたらいいんだよ。さっきから舐めた口を聞きやがって。振りかざされた腕を見て、私は急いで二人の間に入った。なんだてめえ。迫力が凄まじく足が震える。でも中澤さんを守らないと。どけよ。どきませんよ。はあ？スーツ着てるし、お前店長か？男性は指の骨を鳴らしながら私に顔を近づけてメンチを切ってきた。私はその人は私のお父さんよ。中澤さんの一言に相手は腹を抱えて笑った。おい、傑作だな。今日は参観日なのか。お前、娘がこんな大きくなっても子離れできてないってやばいだろ。ロリコンでな。うまく言い返せないでいるとタイミングよく警察が入ってきた。君だな、暴れているのは。暴れてなんてねえよ。男性は警察官に制止されるとすぐに外に連れ出された。大丈夫でしたか？残った警察官に声をかけられた瞬間、体の力が抜けしゃがみ込んでしまった。腰抜けねえと中澤さんが笑いながらカウンターから覗き込んできた。そりゃ腰も抜けるさという自分の声はまだ震えている。今日はありがとう。公園のベンチで中澤さんがコーヒーをくれた。警察の事情聴取を受けているとあっという間に日が沈み、辺りはオレンジ色に染まっていた。会社休んで平気だったの？ああ、事情を話したら平気だった。そんなにすぐ休めるってもしかして偉い人なの？名刺を見たらわかるさ。俺には何の肩書きもないさ。中澤さんはなんだと残念そうだった。助けてもらえてよかった。助けたうちに入るかな？俺は何もしてないよ。そんなことない。だって殴ろうとしてきた時守ってくれたじゃない。前に立っただけだよ。中澤さんは私の顔を覗き込むと、なんか初めて会った日を思い出すねと笑った。あの日はお礼を言い続ける望月さんに私が何もしてないって言ってたね。ああ、そんなこともあった。次は私がお礼をしたいな。これでいいよ。私は先ほどもらったペットボトルを見せた。じゃあもう日が落ちるし帰ろうか。立ち上がると彼女は神妙な面持ちで遠くの方を見つめていた。どうしたの？ねえ、どうして私の言ったことを毎日守っているの？今日だって私のことを守ってくれて、それで正直言って恋愛対象には。思わず笑いがこみ上げてきた。花から眼中にはないことだ。俺はね、君を見たときヤンキーだって思ったんだ。そう言うと彼女は脱色された自分の髪の毛を触った。君から財布を受け取ったとき、俺は財布の中身を確認したんだ。
でもすぐその後に、そんなことをして君に失礼だと罪悪感が芽生えた。なんで？だって財布を落としたのだから中身を確認するのは普通でしょ？違う、そうじゃないんだ。あの時の俺はヤンキーの君に拾われたから不安になったんだ。彼女は頬を膨らませた。最低。ああ、そうだろう。俺は最低な男なんだ。それで君に罪滅ぼしがしたいと思った。でも分かったでしょ。見た目はこんなでも根は真面目だって。ああ、今は十分にわかる。君は週の半分以上コンビニで働いていて、とてもひたむきで真面目な子だ。そうでしょ。私ね、人生とっても苦労してきたの。この髪色だって大人に舐められないようにするためなんだから。そんなに大人が嫌いか？彼女は持っていた空のペットボトルを空に投げた。放物線を描き、きれいにゴミ箱に入ると、大嫌いと答えた。でも、望月さんに出会って変わった。いい大人もいるって分かった。俺はいい大人じゃないよ。彼女は首を振った。毎日コンビニに来てって無茶なお願いを守ってるじゃん。それはさっき言った通り、罪滅ぼしみたいなもんで。私の両親離婚しているの。母と暮らしているけど、しょっちゅう男が変わってる。その度に秋だけなんて言うけど、数ヶ月もすれば新しい男を連れ込んでくる。いたずらされたこともある。誰にも言えなかった。言えるわけがないよね。だから私はあそこで稼いで家を出るつもりなの。毎月ほんの少ししか稼げないけれど、それでも少しずつ増えていく通帳の中身は私のお守りだった。彼女はさらにこう続けた。誰も信じたくないって思った。いや、信じちゃいけないって。大人はすぐに自分の都合で裏切るし、簡単に捨てるから。でも、望月さんは違ったね。はじめは本気でキモいって思ったよ。どうせ口だけだって。こうやって行動で本気を示してくれたのは望月さんが初めて。今日のことだって別に私のことなんて助ける筋合いはなかったのに。私はポケットからハンカチを取り出して彼女に差し出した。私たちもっと年が近かったら素敵な恋人同士になれたかもしれないね。幼さの残る笑顔を見ると胸が締め付けられた。私と中澤さんは今回の件を区切りにお互い様ということで毎日コンビニへ行く約束は取り消しになった。しばらくの間日課となっていたので、久しぶりにコンビニを素通りした日はなんだか一日が物足りなかった。時々コンビニに行くものの、中澤さんが働いていても特にこれといった会話はしないで、ただの店員と客といった様子だ。そんな関係に少しの寂しさを覚えながらも、大人として彼女の領域にはこれ以上入るべきではないと、私はこのコンビニへもう行かないと決意を固めた。私も中澤さんも当たり前に毎日を生きているから。コンビニへ行かなくなって数ヶ月したある日、会社から出ると中澤さんが立っていた。もう外は随分と寒くなっており、マフラーを巻き、コートを着ていても
手足がすぐにかじかむ。よっ。中澤さんは軽く挨拶をしてきた。その鼻先は真っ赤だ。どうしてこんなところに？名刺で住所見た。最近コンビニ来ないからさ、話したいことがあって。どっかお店に入ろう。寒いから。いいの。私制服のままだし、手短に済ませるから。私ね、目標金額までお金を貯めたから、あのコンビニ辞めることにしたの。来年には学校を卒業するから遠い町へ行くつもり。そっか、おめでとう。正直心が折れそうになった時もあった。でも望月さんのおかげでなんとかやりきったよ。ありがとう。彼女は白い息を吐きながら微笑むと深く頭を下げ、暗闇に消えていった。コンビニ、辞めるのか。不思議な出会いだった。一生関わることのないと思っていたヤンキー女子高生との短い関係は、私の人生に少しのスパイスと信念を曲げないことの大切さを教えてくれた。元気でね、中澤さん。もうすぐ今日が終わる。そしてまた平凡な一日を生きてゆく。